上乗せして徴収し、市町村に配分することが検討されています。その導入時期について政府は、東日本大震災からの復興のための増税が終わる翌年度の2024年度で検討していることが日本テレビの取材で新たに分かりました。政府は低所得者を除く全国およそ6000万人から年間数百円を住民税に上乗せして徴収する方針ですが、森林の少ない都市部には恩恵が少なく不公平だなどの声もあり、慎重に調整しています。